皆さん、こんにちは。現地時間3月17日、FA カップの準々決勝が行われ、リバプールは敵地のオールド・トラッフォードで、マンチェスター・ユナイテッドと対戦しました。UEFA ヨーロッパリーグから中2日のリバプールは、遠藤選手を含めた主力メンバーを起用しますが、疲労も影響したのか立ち上がりに苦しみ、押し込まれる展開が続き、10分にはスコット・マクトミネイ選手に決められ、マンチェスター・ユナイテッドに先制点を献上します。しかし、44分にはヌニエス選手のパスから、マクアリスター選手が強烈なシュートを放ち、リバプールが同点に追いつくと、さらに、前半アディショナルタイムには、カウンターからサラー選手がゴールを奪い、リバプールがリードしてハーフタイムを迎えます。後半は点が動かず、2-1のまま試合が終わるように思われた87分、途中交代のアントニー選手がゴールを決め、マンチェスターユナイテッドが土壇場で追いつきます。その後、2-2で延長戦に突入し、105分にエリオット選手の強烈なシュートで再びリバプールがリードを奪うことに成功しますが、112分にラッシュフォード選手、121分にはアマド・ディアロ選手のゴールでマンチェスターユナイテッドが逆転し、リバプールは FA カップベスト4で敗退となり、ユルゲン・クロップ体制最終年での4冠の夢がついえました。この試合もいつもと変わらずフル出場を果たした遠藤選手は攻守で存在感を発揮し、マンチェスターユナイテッドに先制されて迎えた前半37分、敵陣右サイドで相手ボールをインターセプトすると、右サイドにいたサラー選手へパスしショートカウンターを仕掛け、そのサラー選手から再びボールを受けると、右足のインサイドキックで冷静に流し込み、鮮やかにネットを揺らします。しかし副審がフラッグを上げてオフサイドを告げると、すぐに VAR ビデオアシスタントレフェリーが介入し、その結果、遠藤選手のパスを受けたサラー選手の上半身がほんのわずかながらオフサイドラインを越えていたと確認され、判定は覆らず幻のゴールとなります。その後も持ち前のハードワークで大いに奮闘し、フル出場で120分をタフに走り抜いた遠藤選手には様々な評価が下されています。試合を速報で伝えていた1821年創刊のイギリスの大手紙ガーディアンは、遠藤選手の幻のゴールシーンについて、遠藤が華麗なフィニッシュでネットを揺らしたが、副審はサラーがオフサイドポジションにいたとしてフラッグを上げた。遠藤のゴールは認められなかったが、VAR は同意しないかも。いや、我々はこの考えを取り下げなければいけない。副審は的確な判定を下していた。サラーの胸がオフサイドラインを越えていた。と伝え、英公共放送、BBC によれば、リバプールのレジェンドで、監督も務めたグレアム・スーネス氏は、リバプールは最初の失点の時に、素早いフリーキックを許したが、それを阻止する必要があった。センターバックのジャレル・クアンサーはガルナチョをカバーしようとせず、ボールウォッチャーになっていた。集中力が欠けていて、遠藤も褒められたものじゃなかった。と、遠藤選手に名指しで苦言を呈しています。一方現地では、スクウォークが採点記事で7点を付与し、昨季まで同番号を身につけたファビーヌ選手の名前を挙げ、ゴールはオフサイドで認められなかったが、この日本代表はレッズの中盤でファビーニョの足跡を難なくたどっていると称賛。リバプールの専門メディアリバプールコムは、6と他の選手よりも厳しめに採点し、マンユーが優勢だった時間帯は彼らの攻撃が遠藤ノイル中盤の中央を迂回したからだ。ただボールの扱いは良かったが、ちょっとターンされすぎたと評価。地元紙のリバプールエコーも同じく6をつけ、ハーフタイム明けはまだ状態が良かったが、延長戦では劇的に疲れていたとしています。またアンフィールドウォッチではさらに厳しい5点の評価となり、非常に不運だったのはアシストしたモハメド・サラーのわずかなオフサイドで同点弾が取り消されたことだ。延長突入を招いたアントニーのシュートはもっとうまくブロックすべきだったと改善を促し、イギリスのサッカー専門のウェブメディア90ミニッツも同じく5をつけ、マック・アリスターは8度のデュエルで勝利するという優れた成績を収めたが、
中盤のパートナーである遠藤は8度のデュエルで敗れたと厳しい評価を下し、また最近とても素晴らしい成績を残しているが、オールドトラッフォードで行われた熱狂的なフットボールの試合においては活躍できなかったと、チームの中でワーストタイとなる評価を下しています。現地紙では厳しい意見も多くなっている遠藤選手ですが、海外の SNS では、どうして遠藤はまだ動けるんだ、すごいやつだ、遠藤航はなんでできているのか、一流の選手だ、遠藤はマシーンだ、今日もまた遠藤航はものすごいな、良かった選手はマクアリスター、エリオット、遠藤、他の選手については話したくない、遠藤はなかなか良かった、でも彼がなかなか良いだけでは不十分だった、心配なのはチームが組織的にひどかったことだ、今日は遠藤だけがポジティブな評価を与えられる唯一の選手だった、他の選手たちはミスが多かった、この試合でうちは勝利にふさわしくなかった、など遠藤選手に対して好印象の声が多く見られ、また日本のファンからも、取り消されたゴールがなければ評価も変わってたろうな、あれは自分で奪って決めるまで文句なしだったし、サラーは遠藤をよく見てるし、いいコンビだ、マンユーがこの試合に向けて万全の準備をしてきてたから序盤こそ手こずってたけど、周囲と連携して徐々にアジャストしてったのはむしろさすが、オフサイドで幻に終わったけどゴールネットも揺らしてさ、過密日程の中で獅子奮陣の31歳、本当にすごいよ、マンシー戦もそうだったけど、ビッグマッチで普通にスタメンで出れている現状は本当にすごい、しかも存在感もあって爪痕もしっかりと残して、4点目のカウンター食らったシーン、遠藤のところでほんの一瞬お見合いがあったからもったいなかったけど、そこをしっかりものにしたマンユーがすごすぎだわ、リバプール特有の6番がめちゃくちゃ広範囲をカバーするのをユナイテッドがついてきてた、それにユナイテッドは中1周でやれるのもあった、この試合に関してはリバプールがどうだったかももちろんあるが、マンユーの勝ちに対しての執念がすごかった、遠藤は明らかにガス欠してたけど変える選手もいないし、攻め立てられるほどではないよね、リバプールの中でも遠藤は集中していたうちの一人だったよ、ミスも少なく近い距離でのパスで落ち着きを与えていた、さすがにチーム全体が疲れているところもあって完璧は求められない、何が敗戦の原因かといったら、交代選手を投入した後保っていた全体のバランスが明らかに乱れたこと、遠藤悪くなかったと思うけどね、まああの出来で苦言言われるならそれだけ期待値が大きいってことだね、遠藤悪くなかったけどね、攻撃もしっかりつないで足しよく見えてるって感じがした、正直ガクポに変えて流れが悪くなった、良い時はいいんだけどね、などの声が上がっています。またこの試合、18歳ながらここまで公式戦22試合に出場し、早くもクラブとの新契約締結が伝えられているメーヌー選手がこの日も躍動し、序盤から存在感を発揮すると、37分には遠藤航選手も翻弄する好プレーを見せており、FA カップの公式 X/旧Twitter でも取り上げられた。遠藤選手との対峙したシーンについてはファンからも、これで18歳はやばすぎる、メーヌー上手すぎた、イングランド代表に呼ぶべきだ、遠藤がチンチンにされとると称賛の言葉が寄せられ、アンフィールドウォッチでは遠藤選手について、試合の序盤コビー・メーヌーとのマッチアップで困惑させられた選手の一人だったと、対峙で苦戦を強いられていたと指摘しています。連戦の中毎試合フル出場を果たしている遠藤選手、この後は休む間もなく日本代表に合流し、北朝鮮代表との2連戦を迎えます。日本代表でのパフォーマンスにも期待がかかります。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残していただけると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。